ウマチューブで i チャンネルを立ち上げウマチューバー活動を開始し記念すべき第1回の企画として目白シティに住んでみたをラッキーライラックと行うことにしたが初めて踏み込んだ目白シティに驚きを隠せないアーモンドアイ。i チャンネル、始まるわよ。イエーイ。それで愛さん、今日の企画は？あら、そんなに知りたい？いや、知りたいというか流れ的に一応聞いとかなあかんかなと。どうしようかしら。うち帰らせてもらっていいですか？ちょっと、ララがいなかったら i チャンネルが成り立たなくなるじゃないの。i チャンネルなんやから愛さんおればいいでしょ。i チャンネルだからってララがいなくても成り立つと思わないことね。そんな自信満々に言うことやないでしょ。お願いよ、帰るだなんて言わないで。私のことは嫌いになってもいいから i チャンネルは嫌いにならないで。なんや、ややこしいなもう。わかりました。うちもここで帰るのは付き合う言うたのにちょっと責任感なさすぎですしな。それでこそララね、信じてたわ。はいはい。じゃあやり直すわよ。それなら愛さん、カメラも止めませんと。いいわよ、ノーカットの方が私たちらしくない？どういうことです？ほら、レースだってやり直しは効かないでしょ？まあそうやけど。というわけでララ、また今日の企画は？って聞いて。じゃあ愛さん、今日の企画は？やだもう、ララったら欲しがりなんだから。は？仕方ないわね、そこまで言うなら教えてあげるわ。やっぱり帰ろかな。i チャンネルの記念すべき1回目の企画はこちら。目白シティに住んでみた。うわどう？ウマチューバーといえばやってみた企画よね。そもそも愛さん、どうして急にウマチューバー活動を始めたんです？タイマニンはウマチューバー活動でも負けないわ。あの K チャンネルだってすぐに追い越してみせるんだから。ああ。ララ、そのは何なの？この私じゃ K チャンネルには勝てないとでも言いたいの？そういうことやなくてね。やってみた企画の影響を受けたんがよりによって K チャンネルとはな。確かにあのはっちゃけぶりは見事だわ。トレーナーさんの家を空港にしたりするなんてそうそう思いつかないし実行に移す行動力は目を見張るものがあるわね。目を見張るものがあるというかその行動自体見張ってないとトレーナーさん安心せんやろね。まあそんなことはいいから話を進めるわよ。本当にやるんですか？当然よ。今回はマックイーンちゃんこと目白シティ市長の協力を得たの。企画にぴったりのアパートを紹介してもらったからそこで1週間ララと一緒に生活するわ。長いなぁ。どんな物件か聞いちゃったら当日の驚きがなくなっちゃうからそれは実際に行ってみてのお楽しみよ。噂に聞く目白シティでの生活か。楽しみね。ろくな噂じゃないと思うんだが。馬娘からすれば楽園なんだ。なんだかんだ言いつつ1週間も付き合うララ半現代の3女神やで。驚いたわ、目白シティではレクサスが焼き芋の屋台やってるのね。いわゆる焼き芋だけやなくてじゃがいもも取り扱ってるのはええですな。じゃがいも取り放題、バターもつけ放題、塩辛も乗っけ放題とか太っ腹なんてもんじゃないわ。すごい街ですわな。スーパーカー焼き芋みたいのがあったのはなんか記憶にあるな。あれはフェラーリだったっけな。いかにも年季の入った個人商店は成城石井みたいなラインナップだし。パーマーさんは銭湯の出口で寒そうに待ちぼうけしてるのに幸せそうだったし。私の知らない世界がここにはあるのね。公園ではメジレンジャーの紙芝居もやってたし物件を確認したら見に行きましょ。はいはい。それはそうとらら。ええ。本当にここで合ってるの？住所は確かにここですわ。どういうこと？新築の物件って聞いてたのに。もう見た目からしてボロボロじゃないのよ。新築であることとボロボロであることは矛盾しませんからな。ララ？何を言っているの？というか愛さんも目白シティの噂を聞いてるならこれくらいで驚いたら飽きませんって。だって、新築の物件を手配するって。だから新築やないの、間違ってませんって。ボロボロじゃないのよ。目白シティの誇る新築ボロアパート、こうして実際に見てみると雰囲気あっていいですな。なんかララは順応しちゃってる。愛さん。そっか、ララは京都属性の馬娘だからこういう古い建物に慣れてるのね。そういうことです。さらり逃走つくラッキーライラック、お前は阪神属性だろうが。阪神と京都だったらそりゃお上品な京都を選ぶ、わざわざララが訂正することもない。じゃあなんすか、マックちゃんは下品って言いたいんすか？
ここで言うてても始まりませんし中に入りましょ。そうね。見た目はボロくても内装はピカピカにリノベーションしてあるのかもしれないわね。じゃあ愛さん、開けてくださいな。わかったわ。これは、へえ、古き良き日本って感じやね。確かに現代からするとレトロ感あるかもやけど生活する分には困らんね。愛さんもそう思いますやろ？こんなのテレビの中でしか見たことないわ。貴重な体験ができてよかったですな。確かにそうなんだけど。ここで1週間暮らすの？私やっていけるかしら。自分のチャンネルの自分の企画やろ？責任持って完遂せなね。それとも愛チャンネルは初回から負けはるんかな？バゲだい。なら泣き言なんて言ってられませんわな。やるわよ、やったろうじゃないのよ。愛さんのコントロールは簡単やね。でも愛さん、住めば都って言葉があるように暮らしてみれば快適ですって。そうかしら。この四角くて分厚いテレビも使い方がわからないわ。チャンネルってどう変えればいいの？それ以前に起動しないんだけど。そういう時はこうするんです。え？本日目白取らずで再教育されている数名のトレーナーが脱走しました。すごい、動いたわ。今のテレビは薄型ですしこうやって叩いたりはしませんよな。でも私たちが叩いて壊れない？そこは目白シティ製やから心配いりませんって。なるほど。ちなみにテレビは3テレビと有料のチャンネルしか映りませんよ。有料？衛星放送的なやつかしら。目白的なやつやね。愛さん。さっきからビュービュー隙間風の音がするのに全然寒くないわね。むしろ暖かいというか。それは隙間風の音がするだけですし。どういうこと？隙間風の音を流してるだけってことですわ。何のために？愛さんは本当に目白シティ素人やね。目白シティを楽しむなら隙間風の音は必須でしょうに。そう。実際に隙間風は吹いてないから暖かいってことなのね。暖かいのは床暖房が導入されてるからですよ。この外観で床暖房付きってどういうこと？目白シティの新築ボロアパートはどの物件にも標準装備のはずやけどね。あ、フリー Wi-Fi も用意されてる。だから言うたやないですか、住めば都なんですって。ようこそ目白シティへ。スキルちゃん。ほっかむりのララも目白シティに来てたのね。今はイメージプレイがお安いので遊びに来ているんどすえ。です。どんなプレイを楽しんでるの？一緒に暮らしているトレーナーさんが家賃をギャンブルにつぎ込んでしまうような典型的なダメ夫プレイどすえ。です。それ平常運転では。トレーナー料費は天引きされるから家賃を払い損ねるなんて事態は発生しないんだ。何度見てもトレセン勤労感謝金で笑う。勤労感謝金ってなんだよ。天下の中央トレセンで働かせていただいてるんだぞ。感謝金くらい納めるのが当然だよな。ではご挨拶はこの辺で。この後は神田川プレイを楽しませてもらうどすえ。です。消えちゃったわね。神出鬼没やな。ねえララ、神田川プレイって？東京湾に沈めたろかみたいな話と似たようなもんやないの？知らんけど。ボートレース場にお金を沈めるだけじゃ満足できないのかしら。愛さん、愛の形は人それぞれあるんですよ。ララ。え？うまいこと言うわね。スティルちゃんたちの愛の形だけじゃなくて愛こと私にもかかってるのよね。いや、それは偶然というか。そうよね。目白シティで暮らす愛がいたっておかしくなんかないのよね。ララの今の言葉は身に染みたわ。私決めた、弱音は吐かずに1週間目白シティで暮らしきってみせるから。ようわからんけど方向に転がった？じゃあ快適に暮らすためにまずは部屋の調整から始めましょうか。部屋の調整？各部屋に貼ってある阪神の優勝ペナントを剥がすわよ。ああ、そうやね。目白シティ久しぶりに見た。ララ、この台所の入り口のジャラジャラした玉ののれんって何なの？ララ、この空き地ドラえもんの空き地っぽいわ。ララ、このこたつ天板の裏に緑のラシャが貼られてるわ。ララ、バランス釜ってどうすればお湯が溜められるの？ララ、このテントみたいなカバーよりラップの方が衛生的じゃない？ララ、お豆腐屋さんのラッパよ、近くまで来てからボールを持って先に待ってて。ララ、ちゃぶ台って何？テーブルじゃないの？これがお前らの昭和のイメージなのか。
馬娘ちゃんを愛する同志諸君、チャンネル登録と高評価、ぜひよろしくお願いします。